石川、やばい、助けてくれ。結果、最近乱闘見なくなったな。昭和とか平成初期は結構あったな。乱闘って不思議と盛り上がるよな。外国人選手にも結構多かったイメージ。ピッチャー怖いやろうな。体格とか全然ちゃうしな。石川とバティスタもなかなかだったで。乱闘か。石川マジで怖かったやろうな。ヒヤッとした。バティスタは球場で見たことあるけど、ファンサービスしてくれるすごくいい選手。ワイも握手してもらったで。バティスタは敬虔なクリスチャンで怒ることはほとんどないらしい。多分この行動は半分本気半分お茶目だったんじゃない。何回見ても石川もバティスタも可愛い。バティスタの走るフォームの綺麗。バティスタは熱心なクリスチャンで、メジャーでも一度も乱闘を起こしたことがないと聞いた。この時の石川が一番可愛い。石川の血の気が引いた表情がくっそおもろい。10年以上前なのにピッチャーまだ現役なのくさ。まだ日本シリーズとかで投げてんのがすごすぎる。ビビりっぷりが可愛い。石川200勝してほしい。バティスタが好きになった瞬間であった。バティスタって1年しか日本にいなかったんやな。なんかめっちゃ印象強いわ。カメラの切り替えも言うの。一塁の鈴木健が笑いながら話しかけててくさ。何て声かけたかわからないが、いや全然って感じです。マシ顔で返事するバティスタかっこいい。バティスタの構おもろい。2005年石川25、プロ4年目この時点で通算37勝。2024年石川43、プロ23年目現時点で通算185勝。マジで200勝してほしいよな。これカメラワークが神なんだよな。一番びっくりしたのはこれ19年前ぐらいなんやな。 Y 小学生になったばっかりやん。石川現役で草すごすぎ。バティスタまだいてほしかったな。いかにも殴りかかろうとしてんじゃないかって思わせる走り方だったし、ワロテマウは。バティスタ優しかったな。ガキの殺サインもらったよ。この試合まだ自分はバブバブしてた時と思うと感慨深い。野球が好きなみんなはポチッとチャンネル登録よろしくお願いしますのだ。ではまた次回の動画で会おう。